皆さんこんにちは。今日は青山さんが国会で、質問があるということで、映しちゃいけない、永田町の方に今来てます。参議院議員、入り口です。でまだちょっと時間が早いんで、国会の周りの様子、そういったのを見ていただければと思います。ご苦労様です。こんにちは。ご苦労様です。こんにちは。ご苦労様です。あら早いですね。こんにちは。ご苦労様です。はい、そこで、こちらでお待ちいただきます。うん、あっちで待っててください。今あ、ここで待っちゃいけない。あ、大丈夫なんですけど、ここ座ってしまったあの門の柵とかのセンサーが。あ、そういうことですか。うん、はい、わかりました。お越しいただく分には大丈夫です。お時間あるようでしたら、来年さんあるところの待ち合いのロビーのベンチとかお使いいただけますので。今日は私たち、青山茂春参議院議員の傍聴に来たんですけど、私たち青山支持者って早く来て、並んじゃう順番取り前の席に行きたいから。あ、なるほど。うん、青山先生よくたくさんお招きしてますね。はい、はい、それで前に行きたいから早めに来て席を取るんですけど、なんか私荷物置いとこうかな。じゃあ場所取りで。私は歩くのが伸びてなので早めに来ちゃうんですけど。あ、ご苦労様です。大丈夫です。ありがとうございます。じゃ あのこれに触らないように気をつけます。はい、はい、はい、ありがとうございます。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。え、休みますあそこで。ちょっと用事があるのでね、うん、座りたいって言うてもあるので、うんうん、ちょっとあってください。私の荷物どこ置いといてもいいんだけど。え、お化粧品以外置いとこうかな。ここへ場所取りで、場所取りで荷物置いとこう。じゃあこちらでお待ちのお客様いらっしゃいます。待っていただきますので、はい、荷物置いておくと、あの、あ、ダメですね。はい、はい、すいません。あの女性ブランシー1番2番、はい、はい、すいません。もうみんな来ると思いますけど、すいません、お願いします。場所取りおばさんになっちゃった。やっぱり1番と最終日だと全然違うから、最後尾だと名前変えたりとか。あ、そうそう、ツイキャスしてるところね。このように今日は晴れております。こっちが参議院議員のあれですかね、青山さんのあれする。大丈夫ですか。あ、はい、大丈夫です。でちょっとそこで10分ぐらい、45分だからみんな30分ぐらい前には。ご苦労様です。私たち今日は青山茂春参議院議員の傍聴に参りました。応援なんです。あんまり早く並んでると怒られちゃったんで、こっち怒られるとか。何時からなんですか。12時45分に秘書様がそこに来てくださるんですけど、うん、早く来て並んで10分。ここ座るとこ。そう、ここで休んでくださいって言ったんで。はい、すいません。お借りします。このように私はいつも青山、これね今放送してるんです。じゃあこの中はちょっと撮影できないと思いますんで、参議院別館の方でちょっと休憩したいと思います。失礼します。